誰もが目を奪われてく形完璧で究極のシーンが金輪際現れへん一番星の生まれ変わりその笑顔でその走りで誰も主も虜にしていくその瞳がその尻尾がキュンなのそれは完全な愛いい感じやぜはいはい私はお留守番前もって教えてほしいです。何時頃帰宅されはりますの？それまで平気で寝ておくわけない。しゃらくさいネタ見嫉妬なんてないわけがない。これはネタじゃないからこそ許せない。寂しすぎ一人許せない。